皆さんこんにちは。今回はコニベに登場した野郎の致命的な欠点について見ていきます。まあ皆さん大体わかってはいると思いますが、このキャラは速射スキルを持っていて一見仲介で使えそうですが、この方演出がバカ遅いんです。どれだけ遅いのか実際に使ってみましょう。では溜まったので使ってみましょう。いやこれでいいだろ。マリンコとてマジで遅いんです。周回で使えるクローマと比べようと思いましたが、クローマだけ持ってないのでマリンとかと比べてみます。ということで、こいつが演出遅いっていう動画でしたが、いかがでしたか？ぜひチャンネル登録だかどうかよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。